こんばんは、長澤淳です。先月の4月の11日に福島のいわき市に我々ボランティアで行かせてもらいました。その時の新聞社の方が撮っていただいた写真なんですけども、ここは私がでっかい口開けて笑ってますね。で、お餅つきをやりました。ここは、中学校の校庭で体育館が裏にあって、そして避難民の方々が大勢いらっしゃいました。もちろん学生さんたちもいらっしゃいました。たまちゃん、たまき、スティールパンのたまき、ジェリー藤尾さん、森山加代子さんが怖そうな顔してますね。あらあらと。で、お世話役の方、子供たちに順番にお餅をついてもらいました。で、この後我々黄色い頑張ろう日本の T シャツを着た仲間たちが約20人でお好み焼きを作ったり、それからけんちん汁を400人前作りました。みんなの笑顔がたくさん戻ってとっても嬉しかったです。思い出の写真が福島から送ってきましたので、ブログ仲間の皆様にもご紹介させていただきました。どうもありがとう。